皆さんこんばんは。お待たせいたしました。改めましてになりますが、私皆さんの後方に立ってます文化放送でアナウンサーをしています久保あかりと申します。ありがとうございます。よろしくお願いします。みんなと踊れることとっても楽しみしてました。雨もなんとか止みましたね。よかったです。それではいよいよ皆様からお待ちかねのスペシャルプログラム参りましょう。ご出演は去年に引き続き TRF リーダーで日本の盛り上げ団長、そして現在日本盆踊り協会芸術顧問でもあります DJ コウさん、そして東京オリンピック2020閉会式でも踊られまして日本民謡協会教授、日本民謡アゲハ流家元師範でいらっしゃいますアゲハ美女先生との DJ ボンゴリのコラボステージとなります。本日はさらに1982年に歌手デビュー、2022年にはデビュー40周年を迎え、テレビ、ラジオ、舞台などで活躍中、夏色のナンシーなどでおなじみの早見優さんと、先ほどライブを披露していただきました島谷ひとみさんもスペシャルゲストとしてご登場いただきます。考えたくないんですが、ライブ中大雨となってしまった場合中断することもあるので、皆さん雨降るなと、激しくなるなと祈っていてください。お願いします。雨降るなーで、万が一ちょっと雨ちらついてきたなという時には、小雨の時耐えていただいて、大雨の時傘は周りに気をつけながらさせていただければと思いますね。雨降らないですよね。よろしくお願いします。それでは初めに本日の盆踊りステージを盛り上げてくださいましたアゲハ流の家元師範で日本盆踊り協会の特別顧問アゲハ美女先生にご登場いただきます。よろしくお願いします。大きな拍手でお迎えください。はい、皆さんこんばんは。いやー、いいですね。先ほどからまたプラスアルファでめちゃめちゃ熱気を感じてます。メインステージということでですね、皆さんとても盛り上がるステージなので、皆さんしっかり水分補給しながらですね、盛り上がっていただければと思います。で、ありがとうございます。はい、いただきました。ありがとうございます。で、踊りたい人はですね、ちょっと空いてるスペースを見つけてですね、まず踊っていただければと思います。そこで盛り上がるのもよし、踊るのもよしで、楽しい時間を過ごしていきたいと思いますので、皆さん盛り上がっていきましょう。はい、ということで、野生つながるアゲハ美女からですね、紹介させていただきます。日本盆踊り協会の特別芸術顧問、そして盆踊りを盛り上げ番長、DJ コウさんです。はい、皆さん、でっかいでかい。はい、このくらいでどうかな、聞こえるかな、皆さん。はい、さあ、1年ぶりですね。皆さん盛り上がっていきましょう。このパートはもうオールスターズでいきましょう。オールスターズでいきましょう。なのでありがとう、ありがとう。せっかくなんで、もう一回いよいよオールスターズでいきます。まずは、はい、島谷ひとみさん、もう一回どうぞ。はい、嬉しい、コウさんと一緒にステージ上がれるなんて感動。いや、もう夏のコラボ、もう思いっきり楽しんでいきましょう。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。
したいよね。夏色に染まりたいよね。ご紹介しましょう、早見優ちゃん。終わってないですね。夏はまだですね、はい、明日ぐらいまで。まだまだです。Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Yu-chan. Happy birthday to you. お誕生日おめでとう。めっちゃ嬉しい。ありがとうございます。あ、こうちゃんめっちゃありがとう。私ね、はい、あの回線として申し訳ないなって思ってて、今日舞台で言おうと思ったの。あの再開してから食事行こうって言って。はい、全然行ってないじゃない。そうですね、うん、これって私から誘わなきゃいけないかなと思って、一応あの僕より先輩なんで先輩から誘っていただかないと。わかりました、じゃあ年内まで。そうしたらこんな素敵なサプライズまでしていただき、はい、改めてゆうちゃん誕生日おめでとう。Thank you. ありがとうございます。じゃあこの後はイージーボンダンス、最後まで楽しんでください。
ポリー治ったね、これね。もう年齢関係なく全世代のみんなに楽しんでもらいたいと思います。良い声ばかりじゃないから頑張れる。最悪な日にキック再起動のボタンクリック DJ キャプテンカトレーション。
たち君ら俺に任せとけばいい今日か一人悩みゆうちゃんも踊ってくれてまーす。このままこのままいてくださいも もうゆうちゃんがいれば晴れますから絶対ね。オッケー。さあもうあの結構もうこの時間になってくるとね、親子連れの方もちょっと少なくなってきましたけども、もう全世代の人にねもう踊ってもらいたいんで、ちょっとお子様系のやついきたいかな。大好きなのはせーの、あ、いけるいける。大好きなのは、
僕の師匠の曲を言ってみたいと思います。Yeah.
かりました、わかりました。じゃあもう一発。文化放送アナウンサーの久保あかりが務めました。